もう完全に気づいてなくて、僕なんかしましたかみたいな感じになってて、うん、じゃあ違う、とりあえず待ってください、すいません、ストップってなって。なんで2万ら立ってたんやろね、そもそも。そもそも、3万らなぜ出てきたのかっていうところ、うん、そう、まあ本当に多分、ただの勘違いだと思うんですけど、うん、今ほどが多分ジャッジにビデオを見せてることですね。本当になんか網走も、そうですね、はい、まあ、本来ならば5マナの網走なんですけど、うん、なぜか3マナ僕らでいいよ、僕らでいいよ、なぜか途中3枚しか寝かさないで出してしまって、はい、まあ、2マナ余ってる状態でゲームを進めていって、じゃあ2マナ足手がかりで低かったみたいな感じで、待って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 ってなって、はい、僕らから見たらワシンは5万、まあ、5万でプレイしないといけないんで、こちらに2枚寄ってるの不自然だよなと思いながら見てたんですけど、そうやね、まあ、最初ちょっとなんか斜めぐらいにしてたんで、なんか寝かしてると思ってたんだと思うんですけど、ね、うん、鍋だったら2マナで出せるの。僕はなんなら覇気で0マナでフルッ天津飯みたいなこうやってゼロマナこんなもん避けるまでもないめちゃくちゃ言うなあ、まあ勘違いですね。あ、そうですね、本当にただ勘違いと思うんで、ちょっともったいなかったですね、これは。これで、ね、まあ、嘘だけ手札をランダムに1枚ランダムですね、戻す、はい、まあ、ライバルちょっと戻して試合に始めるんだと思います。はい、メインフェイントは勘違いと思うので、そうですね、特に悪意も感じなかったですし、どうしたあとですか、多分あとです、もうリラックスしてたな、いやしてたよいや、ね、結構首にくるのよね。そうそう、この仕事はもう肩首に、そう、みんなもね、手が自分の頭よりも上に行く時間が少ないっていうのが一番肩が凝る原因だし、勘違いして3に減らして、ドローして、アンタップして、ドローして考えてくれゴンさんってやってわけわからんこの絵はい、最低の方が今下されていますが、ここまで10枚って増えてるやないか、7枚や7枚人のこと言われへんもんね10枚は病気もう一言でも、あの、なんか最近ツイッターで実績解除みたいななんかちょっと流行ったでしょ。なんかこういう珍しいことやったら、あ、マジ 自分の経験で、それでなんかそれが書いてたよ、対戦相手がコマで7枚見るって書いてあって実績解除どうやって言うんですか、なんか7枚見ちゃった、この7枚見たよ7枚見れないでしょ3枚って書いてあるじゃないですかさあ、もうちょっとしたら試合の方再開になる、はい、そうですね、時を超えた、この時を超えた、確かに上から3枚見て置いて、あ、で手札を見ようとして7枚見ちゃう。いや、で ドローせなあかんと思ったよ。その一番上パイロブラストやったから、これ、あの、このターンのうちに引かなかったら負けるっていう判断になって引いたら、3枚見たものと全く違う3枚が出てきてえっ？ってなって、いや俺のパイロブラストはどこってなって、もう一枚バックみたいに見つからへんって、あ、脇に横に動きっぱいってあ、なるほど、あ、そういう7枚見たんだなるほどなるほど、アホっすねいや、アホよ、アホほんまにアホほんま、何回聞いてもアホ何回聞いてもだって最後の3枚はこうやってこうやってこうやって見たからねないおかしいおかしいあれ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 パイロって見てないっていう俺のパイロどこってなったもん。じゃあ確かに焦りますけど、焦るでしょ、はい、完全に自分がで脇に置いとるやんみたいなジャッジも苦笑いおじいちゃんさすがにジジイ。俺自分の持ってるネタの中では一番ひどいね、これが。最悪っすね。朝原君の人のライフカウンターにメモと同じレベルやった。すごいな。いや、それさ。
森勝のあの4不死のコイル4ターン目プレイもあれは結構ね、この放送でも確かに聞いたことないです。ない不死のコイル知ってる？4マナの黒黒2のアーティファクトで、墓地からドローって墓地からカードを1個拾うか、条件としてなんか追加ドローができるアーティファクトやねんけど、タイムスパイラルのドロー。ああ、なんかありました、ありました。あらあら、これ聞いたことある、聞いたことある。なんか、なんかできなくなるんですよ、何かが。そう、何かが制限されるんですよ。で、最終的に墓地がないと負けるんですよ。そう、墓地がないと負けやねんけど、何もないリミテッドの環境で4ターン目にいきなりドンって置いたらパンって終わってゲームがで、それは終わるよね。あ、落ちてるやから。そうそうそう。そうで、せやねんけど森勝はあまりにこのカードが強すぎるから相手が秒で投了したと勘違いして次のラウンドが始まんないんだけどって言って50分ぐらい待ってて、ロリさんに話しかけて次のラウンドどうなってんの、始まんないんだけどみたいな感じでお前それ負けてんねんみたいになってあったあった、いやありましたね、リッチコイル状況が特殊すぎましたな、聞いたことある、確か墓地がないと負けて、そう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 、なんでしたっけ、その引くたびにカードリムーブするんでしたっけ、墓地のカード確か、なんかそういうデメリットがあって、そうそうそう、なんかそういうのカードリムーブしてって、墓地のカードがなくなったらそのままゲーム始めて、そうですね、4ターン目墓地出るのにパンって出して出して、でドローった瞬間に即死して強すぎるから相手が投了するっていうそんなに面白い、そんな都合のいいことはないそのまま気持ちよく50分待ち続けたというのかわいい勝ったと思ってそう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 始まらへん鍋はなんかないの、どこのエンタープレイスか、なさそうやけどな、若い子の話でいいな、ね、ああ全然全然、僕が、貪欲なるベルス、ラマナスベルスをプレイして 5.1 で呼ばれるよ、はい、で、相手、赤身堂だったからに、スレッテに打たれたんですよ、はいはいはい、落としつけられて、落としつけ、はい、コントロール上げました、桜ないで、4点くらって、えっと思って、そうよ、カードよく見たら、むむむって、むむむむむってなって避けれるな、みたいな、あ、オッケーです、これ避けれたし、なんなら、俺4点上げて4点したんですよ、そうそうそう、3マナ8点ドレイン、3マナ8点ドレインってバケモンみたいなカードあとクリーチャー破壊、クリーチャー破壊強すぎる、はい、ゲームの方再開ですね、はい、レディアント2枚もありましたね、レディアント2枚やった、うん、あ、あれですかね、その大天使手がかりを、あ、ごめんなさい、ゲーム戻ります、手がかりを引いた、もうメインで引いた状態でプレイしたっぽいですね、あー、なるほどなるほど、前のターンの2マナ、今2マナ払ってくださいっていう、へぇ、あれが出たのかもしれない、そういう最低になったんですね、珍しい、今回そのままもう1枚引きましたですね、で、途中置いてエンド、はい、あ、そういう最低になったか、はい、確かにそのラベルに一番上をしてる状態でこのターン進められちゃうんで、うん、戻してもね、ちょっと元通りにならんし、確かに確かに、引いてしまったもののコストをあなたのメインで払ってくださいって形になったと、最低としてはそういう最低が出ましたね、はい、ライブラリに一番上を知ってる状態でコンターン進めるのは、まあ、フェアではないという判断から、うん、ターンをまたいで手がかりでストローした状態からゲームがスタートのように見受けられました、はい、ジャッジもこういう臨機応変な対応できるのはすごいなと思いますね、しかしまあ斉田さんの方には回転置きがついに出てきて、はい、出ました、赤井さんは2マナで無視の霊魂、さすが中島さんやでというコメントをいただいてますね、はい、せやなっていうキャリアが違うもんな、本当に中島さん、僕が初めて出た大会の最終戦の相手なんですけど、最終戦の相手なんですか、はい、まあ、僕負けたんですよ、はい、このゲームで、はい、やっぱ大会最終戦は強いなっていう、まあ、感想を抱いてたんですけど、まあ、昨日会った時に実は不正が押していたという発覚を受けました、不正をしていた、はい、うん、実はですね、中島さんが使っていただいて当時ミノムシブラリンシャンというデッキなんですけど、はいはいはい、はい、あのメインにチェイナーゼティスが4枚入っててサイドに1枚入ってたって5枚5枚入ってたっていう5枚今更懺悔今更懺悔今更嘘やん、マジックカード5枚いってはいけないんだよって
はい、サイダさんは脱線してしまいました。虚空の粉砕でむしろ猫を打ち消しました。思わず脱線めっちゃ脱線しました、すみません。コラっていう本人からネットどっち中島氏から本人からツッコミが来た。コラっていう一言、それだけしっかり聞こえてた。聞こえてました。岡井さん、ここで反射魔同士で人に歴史ありという人に歴史あり。ゲームの方は岡井さんがコプターと反射魔導士を並べて、まあ、斉田さんのコプターを対して眠りを聞かせていますが、まあ、斉田さんというのは何があるんですかね。そうですね、斉田さんね、呪文トライと虚空の粉砕とあった状態で無視の霊魂が出てきて、呪文トライじゃなくて粉砕の方、粉砕を使いましたね、うん、呪文トライの方が使いそうですけど ね相手のアバシとか、そんな感じなんですけどね。最後リンバーラ出てきたりするのはどっち、岡井さんの方ね。だから専用でそっちを置いといた方が良かったのかなと思う。そうですね、それも見越して、まあ、国民再生にしてると思うので、ね、なぜ呪文トライが残ったのかが気になりますね。まあ、呪文トライじゃないのかもしれないんですけど、もしかしたら、まあ、反射戻し違うカードかもしれない。同じ、まあ、黄色のカードということで、ここで反射魔導士が乗り込む、ブロック宣言まで行きました。ワンドローを、まあ、アバシンがあったらアバシン出しそうな雰囲気ですけど、あ、なかった、ないか、だってもしくはまあ出さなかった。ワンドロー行って4マナーで、それかギデオン、ギデオン、ギデオン、このギデオンは強いですね。ここはね、航空戦力をお互い相打ちで、まあ、そう、コプター同士の相打ちはまあ望むところといいますね。岡井さんの方が代表も少ないですし、このギデオンは相当なプレッシャーになることでしょう。岡井さん、ここは手がかりでワンドロは、斉田さん優位に進んでますね。はい、ギデオンが出てきて、盤面上ではあと11点を2ターンもあれば削り取れるかなぐらい。ここで2番だけで全然違うんですけど、はい、これかっこいい、はい、ありがとうございます。これは SB で起動、起動の雰囲気を出してます。起動しそうな感じに、起動したらもう負けっすよ、大体。昨日からウエストベルで粘り出したらもうゲーム終了ですよね、その時点で。まあ、ベストベルのカード自体は強いんですけど、まあ、6マナ張ってやってることが、まあ、1位を出すなんで、攻めてる時はやっぱ強い、攻めてる時もしくは盤面が平らな時ですね、そうですね、まあ、強いんですけど、まあ、攻められてる時のベストベル起動はちょっと、まあ、どうやっても強いアクションにはならない。さあ、ここはギデオンが殴ってきて、でもこれチャンプやね。そうですね、岡井さんが人間をリバーダーを引くまで時間を稼ごうと、逃げトークンでチャンプ第2マナでスレーベの検査官。斉田さん、そこ4体目ですかね。そうですね、いや、戻したら戻さなきゃ、戻さなきゃ、斉田さん、これでターン終了。あ、そうですね、修道院は青白のマナフラット対策ですね。うん、基本的にマナフラ受けがないデッキなんで、あのロコマナにリンバーラ置いて、岡井さんは置いてますけど、うん、本当にそういう風な工夫で、うん、3枚採用されてますね、岡井さんのデッキには。ベストベル3枚、あ、2枚か、あ、 2枚ですね、2枚、うん、言うてる間に反射魔導士が呪文トライで食われて、はい、エンドですね。はい、だいぶでもサイドさん有利、いや、もう相当に相当有利ですね。うん、これギデオン殴り続けてもいいですし、ギデオンエンブレムしてもいいぐらいですね。そうやね、もうそれでも残るしね、ギデオン。ギデオン残りますし、盤面のクリーチャーもまあかなり横に並んでるのでですね。普通にフルパンしただけで8、5、6、7、8、パンし
ただけだと、まだ足りないですが、1点足りず、うん、1点足りないだけで、うん、2点足りないですよ。ウエストベールでそうですか、2点足りない。ウエストベールでブロッカーが出てきて、うん、7点通ったのに9から2になるので2点足りませんが、それでも盤面は非常に有利にはなります。踏ん張りはしないんじゃないんですかね。引いても落とされちゃうんで。ギデオンどう使ってもそういう場面なんで、そうやね。うん、でも、仮に全強化してフルパンしても7マナオープンなまんまなわけでしょ、これ。それは強いですよね。すごいな。何でも出せることある。1体立てても全然困らんし。ここはエンブレムします。ここは全部殴るかもしれないですね。全部殴って、回収反射モード殴ってきたらもうライフ足りないよねみたいな。うん、ライフ17あるからね。さあ。呪文トライだけは確かに。アバシンだけ警戒みたいな。うん、さあ、手続きに行きます。これをこれでどうやっても1体しか打ち取れない。このままのアバシンではなくてですね、しかもチャンプ1点失って人間出して、これはもうあかんでしょ。こんなことになってると4点抜けて残り出したら5点決まりです。リンバーラ、本当にリンバーラぐらいですかね。ね、あとは勲章、勲章だとすごい。甘いけど。1、2、3。ここは、はい。こっちを。ヘリコプター。ヘリコプター。はい、出ました。出して。出しただけだとも盤面の軍勢は止まっていない。うん、普通に横で漏れる。これは5点ですからね。さあ、これは何度置いてこうですか。これはもしアバシンだったとしても場面の軍勢は止まってないですね。5点は抜けてしまうという。神聖な協力ってサイドインする可能性ある？ほぼない。ないです、ね。ほぼない。なるほど。そうするともうレイベンとかに殴られてたら、そうやね。ひっくり返る可能性がないから。なくはないぐらい。ここで起動でアタック。どう数えてもこれは。もしあったら一応受け出てる可能性もあるんですけど。4点増えて9なって。コプターをまずクリーチャー化して、アンタップ4点ゲイン一体サクリにして。おお、賢い。はい、クリーチャーか、はい、はい、ブロック、ギデオンブロック、全然ダメだ、足りてない、全然足りてない、ね、はい、ルーティング、はい、ありがとうございました。あ、はい、はい、これで終わりでした。斉田さんが2本ストレート勝ちで決勝進出、はい、岡井さんはここでこのトーナメント終了となりました。失礼しました、申し訳ない。そんな協力あったらまくれたかもしれませんが、はいはい、ちょっとまくるには厳しいですかね。おそらくライフ的にそんなブロックしなきゃいけないので、うん、さあこれで決勝に斉田さん進出で、斉田君のリスト見よう。ありがとうございます。いやらしい。